です。4人合わせて日曜家族です。僕たち日曜家族はいろんなおもちゃで遊んでいるんですけれども、最近特におすすめなのがこちらのおもちゃです。マルバンド。このバンドはスマホのアプリと連動していろんな効果を出せるおもちゃなんです。使い方は超簡単。まずバンドを手首に巻きつけます。次に無料でダウンロードしたモフのアプリを起動。あとはバンドの電源を入れたら準備 OK。 日曜家族 with モフバンド。まずは忍者ごっこ。パパ行くよ。みんなどこ行った？どこだどこだどこだ？ここだよ。うわー、やられたー。参ったか。続きまして売れないバンドごっこ。俺の一番大事なものは家族。おさんで日曜家族。そして魔法使いごっこ。魔法使いになる。はい、忙しい。猫の手も借りたいぐらいだわ。なんですって。アンナに任せて。サンデーファミリー。パパ何やってんの？いかがでしたでしょうか。他にもいろんな効果音があるので家族や友達と遊んでみてください。日曜家族でした。バイバーイ。